装しすぎて歪みを生じてくる。この家は立派ではあるが、冬の間に相当惨めな風に損傷されることである。昔から親しいよいずれの日ね。か、これを日本式に増築改修しうるものぞ。3年後、沖本家は洋館から渡り廊下をつなげ和館を増築します。